新たな戦闘機の開発を目指し、日本、イギリス、イタリアの3カ国による GCAP グローバルコンバットエアプログラム、グローバルコンバットエアプログラムがいよいよ始動だね。日本は従来に習ってアメリカのロッキード・マーティン社との共同開発と見られていたのに、大きく変更したぜ。高い技術力を持つ IHI 社の国産機関部の完成に期待が寄せられているな。今回は日本の IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社による機関部開発について、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。新たな戦闘機開発の枠組み GCAP による日本とイギリス、イタリア3カ国の共同開発が正式に発表されたのは、2022年12月9日のことだったね。日本とイギリスは2021年末、次期戦闘機のジェットエンジンの実証実験を行うと決定し、2022年初めから IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社で実証実験を始め、2022年2月には次期戦闘機用のレーダーやセンサー類に関する実証実験機の共同研究も決まっていたんだ。つまり、今回はこれまでの GCAP の流れを公式に各国政府が認め、満を持してプレス発表になったということじゃないかな。この GCAP で開発される戦闘機は空自が運用している F2 戦闘機とイギリス空軍及びイタリア空軍が運用しているユーロファイタータイフーンの後継として採用されるらしい。日本とイギリスの次期戦闘機をめぐる協力関係はここ2年ほどで急速に強まっており、日本はこれまでのようにアメリカのロッキード・マーティン社を開発技術サポートとして指名するのが当然という流れに区切りをつけた形になったわけだ。日本は1945年昭和20年太平洋戦争で敗北していて、その後は自衛隊が装備する戦闘機など軍備につながる産業分野も、アメリカ製の機体を日本の企業が高値で購入させられるという形で制御されたため、航空機の開発技術が大きく後退することになったよね。今回の次期戦闘機開発は、空自が現在保有している F2 戦闘機の後継機が目的であり、この F2 戦闘機開発の段階では国産機を開発する計画だったんだけど、当時はエンジンの製造が技術的に困難だったため、三菱重工業者が主体でありながらも、アメリカとの共同開発になってしまったんだ。そして当時は日米貿易摩擦が影響し、日本とアメリカ間で政治的問題からアメリカの F16 を土台にすることを要求されたため、国産化はできなかったよ。その F16 戦闘機に手を加え、日本の最新電子技術を盛り込むなど大きな大掛け機な変更を行い、必要な対艦攻撃能力を強化したってわけだね。ところが、完成した F2 戦闘機の機体の中核であるコントロール部分の情報は日本には公開されなかったわけで、そのせいで状況変化があっても、日本では自由な仕様変更はできなかったことになるぜ。こうした F2 戦闘機開発の経験、黒歴史をもとに、その後継機開発については日本の三菱重工業者を主契約企業とし、その下に国内の各分野の関連企業を集め、開発の主導権を日本が有することを前提として進めてきたというわけだな。もちろん、従来のようにアメリカのロッキード・マーティン社やボーイング社との技術支援も視野には入れていたんだよ。しかしシステムなどの情報をブラックボックス化される可能性も否定できない状況だから、日本とアメリカの意見が折り合わなかったんだろうね。そこで、戦後初めてアメリカ以外の国、イギリスとイタリアに日本を含んだ3カ国で協力して次期戦闘機開発を開発、配備を決定したわけだ。これまでのアメリカとの関係とは違い、対等な関係で開発できるだろうと期待されているらしい。さて、今回の GCAP では、日本は三菱重工業者が主契約者で機体を担当、IHI 社が機関部、三菱電機社が電子機器を担当することが決まっているね。イギリスは BEA システムズ社が全体の統括と機体、ロールス・ロイス社が機関部、レーザー、センサ部の電子機器等をレオナルド社が担当するから、チームテンペスト計画そのままの布陣と言われているよ。ところで GCAP が決定する前は、F2 戦闘機の後継機には IHI 社が製造した国産エンジンを使用するという推測もあったみたい。
というのは、日本の次期戦闘機開発の一環として防衛装備庁と IHI が開発を進めてきた実証実験企業に開発した XF-51 エンジンや、XF-9 エンジンがタービン入り口付近の高温に対する耐熱性、膨大な電力消費に対する発電能力、ステルス性確保に対する推力など、次期戦闘機に十分に対応しうるクオリティだったからだね。しかも2018年に IHI 社が防衛整備省に1機だけど、納入しているからなんだ。XF-9 エンジンは地上での動作確認では、アフターバーナーの使用時には最大推力約15トン以上。空気吸入用のタービンの入り口付近の温度でも約1800度を記録したぜ。この FX9 エンジンの基本的なコンセプトはスリムで大出力のハイパワースリムエンジンだな。エンジンを搭載する戦闘機のステルス性能を極限まで高めるためにスリム化を進め、搭載する燃料や兵装の収納スペースを拡大することが大きな目標だったらしい。近年では戦闘機による空対空戦闘は減少しているんだけど、今回の FX9 の大出力は戦闘機としての高機動性を保持するために不可欠な条件で、敵のミサイル等による攻撃回避にとても重要なんだよね。機体を集めて完成して国産の戦闘機用 FX9 エンジンだけど、スリム化、大出力、ステルス性を確保し、一定の数値もクリアはしたものの、実用機テストはまだ行われていないから、量産化には時間がかかると思われるよ。ところでロールスロイス社といえばイギリスやイタリアが採用している現行のユーロファイタータイフーンの機関部開発も主導している世界的なエンジンサプライヤーだな。そのロールスロイス社さえ、テンペスト計画の機関部開発には難航していると伝えられており、戦闘機の機関部の開発がどれほど難しいものなのか考えさせられるよな。ロールスロイス社が開発する機関部は、電力の大量消費庫と反してスモールコア電力、熱制御、つまりコアは小さく、電力は大きく、発生する熱を制御することに取り組んでいるらしい。こういったロールスロイス社の技術力はアメリカには劣るようだけど、日本の XF9 エンジン技術より段違いに高く、これからの戦闘機に求められる発電能力と冷却性能の分野では先行しているんだ。となると、やはり開発の主導権はロールスロイス社が握ることになるかもしれないね。IHI 社製の FX9 エンジンは小スペースや将来の戦闘機に対応できる発電容量も実現しているものの、まだ発電能力と冷却性能の分野では遅れているところもあるから、今後はこれまでの開発をフル活用して実用機での採用に期待する声が多いみたい。IHI 社の歴史を紹介すると、2007年7月に社名を変更しており、それまでは石川島播磨重工業として江戸末期から160年を超える歴史を持つ、日本の三大重工業の一角を支えている企業だよ。日本初のターボジェットエンジンを開発するなど、航空機分野においてジェットエンジン製造では 60% の国内シェアを誇っている企業なんだ。IHI 社がライセンス生産したものも数多く、空自が運用している F2 戦闘機に搭載しているゼネラルエレクトリック社の F110 エンジン、F15J イーグル戦闘機に搭載しているプラット&ホイットニー社製の F100 エンジンなどだな。その他にも海自に採用されているエンジンもあるから、IHI 社の技術力の高さを証明するには十分だよね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。